いやー、鈴江さん、はい、今日もありがとうございました。こちらこそありがとうございました。いかがでしたか今日は。感動の一言、いや、すごく意味があることだなって思いました。意味があるっていうのは、できることを一つ一つ、目の前の落ち葉とかその埃とかを一つ一つ取っていくってことが、すごい清々しい正常な空気を作るし、でそういう姿を見て、なんかこう私もやりますって手伝ってくれる人がね、今日のように子どもたちのように出てきたりとか、なんかすごい響き合ってて、その一つの行動がまた次のなんか明るい未来を生んでくる、呼んでくる、それの連続で、地道なことなんだけど、ある意味一番近道かもしれないぐらい着実な道のりを感じました。今日鈴江さん、なんか涙ながらにお掃除されてたと思うんですけど、まさかね、こんなに泣くぐらい感動するとは、っていうのはやっぱり神主にとってお掃除ってすごい日常だし、まあやらなきゃ本当に塵も積もれば山となるのに、本当にやらなきゃならないことなので、本当一人黙々となんかやり続けてることなんですよね。でそうやって自分も育ってきた中で、今日の場合はみんなが神社に、氏子さんたちはいたとしても、その神職とか巫女とか神社に奉職してる人たちじゃないのに、自らが時間を作って道具まで自分たちで持って清掃に来てくださってるわけでしょ毎月1回。なんかそれが明らかに、私もよく掃除してるから、一人でやるよりもあっという間に綺麗になってしまうし、その明るくみんなが本当に気持ちよくなっていく、でそれをなんか神様がこう喜んで見守ってくださってる、それがなんか現象になって、お天気もそうだし、そこに集まった人たちもそうだし、いろんな現象となって、それが答え、ね、になって現れてることがなんか美しくてなんかそんな大それたことやってるわけじゃないんだけど、本当に感動するぐらいの美しさがそこにはあって、これに尽きるなって、まず本当にコツコツねやりたいなって、なんかのぶくんに誘ってもらえて今日は良かったですなんか神主としてっていう立場もあるけれども、だからこそ余計になんかみんながやってくださってることに対して本当にありがたいと思ったし、神主仲間たちにもみんなにも伝えたいと思ったし、結構本当一人で手が足りなくて、掃除したくてもあそこができないって思ってるお宮も多分中にはあるんですよ。だからそういうところもあるので、もしこのビデオを見た方、なんか自分でも手伝いたいなって、手伝えるなって思ったら、よかったらお掃除しましょうかってちょっと声をかけてみてもらったらすごい助かる神職さん、神主さんいっぱいいると思うので、それでお互いね、なんか気持ちよくなって正常な空気を、やっぱり神社はね、そういうすがすがしさを感じる場所なので、まず掃除を一緒にするっていうのは、こんなに大きなテーマがあるんだなって、意味があるんだなって学ばせていただきました。いや、そうですね、今結構りました、本当に勉強になりました、ありがとうございます。ありがとうございます。結構今若手が入ってきてくれてるんですけど、彼らに何かメッセージとかございますか。まずもありがとうございます、そういうふうに自分の身を心を使おうと思ってくれて、そこに向き合ってくれてることに本当にありがとうって思う。でそれはきっと年を重ねるごとに本当に尊い経験になって、いろんなことをね教えてくれると思う。だから今本当その瞬間できることを続けてもらいたいなって思う。で楽しんで、でそこに見えるものをいっぱい感じて受け取って、神社の中で感じて受け取ってもらえたらいいなってシンプルに思います。はい、ありがとうございます。こちらこそありがとう、ありがとうございました。はい、感動だった。いやありがとうございます。ちょっとインタビュー、そもそもこの神社清掃をやろうと思ったきっかけは、はい、結構最初はネガティブな、気持ちでというか、まあ去年神輿が上がらなかったので、そうだよね、で、まあ、結局その台風でってことだったんですけど、まあ、台風でっての言い訳で、まあ、要は神社の関係の人たち、年寄りの人たちが、まあ、天気予報は雨だから、もし何かあったらみたいな風になって、で前日に変更して、当日快晴だったんですよね。そうだったよね。で、なんでこんなことになってしまったんだろうっていうのがあって、で、
やっぱこう僕なりに頑張ってきたけど、でもまあ地元の人とかには全然伝わってなくて、やっぱりなんかこうやらないリスクよりこうやるリスクの方が大きかったから、やらないって決断したと思って、その、まあ、若い人たちがもっと神社に向き合ったりとか地域のためにこう気持ちをきちんと最初から持ってれば、多分その気持ち伝わったと思うんですけど、まあ、僕は一人で頑張っただけで伝わってなかったなっていうのは悔しくて。ああいうよね、だって翌日さ晴れたわけだもんね、快晴の中で。そうそう、まあ、だから、まあ逆に今考えるとすごく意味があったし、あそこの悔しさがあったから神社清掃始められたので、まあ良かったとは思うんですけど、でもそれが最初のきっかけで、でその神社清掃からまず始めようと思ったら、結構まあゴミが落ちてたりとか、台風もあってすごい枝とかが散らばってたりとか、僕自身もなんかそういうとこに全然目がいってないのに祭りばっかりやってたっていうところも気づけたし、恥ずかしいなと思って、で最初あの鳥居の前のところをやってたんですよね。で結構ゴミが詰まってて、あそこから上に上げていくのが確かに大変なんで、そこに溜めてたんですよね。でも道路から見えるところにゴミがあるから、ちょっと印象が悪いなと思って、まずここをきれいにしようと思ったら、下からいっぱい水仙が出てきたんですよね、葉っぱが。こんなに実はなんか一生懸命生きようとしてる命がここにある気づいて、すごいなんか気持ちいいなと思って、でそれでなんかこうそこの人たちも行き先になってたんだよねっていう、まあ、地元の、ね、人たちと親戚とかにも言ってもらえて、でもすごい綺麗になったよ、すごく良かったなと思って、で続けてたら12月から始めて2月ぐらいにもう満開に咲いたんですよ、ね、だよね、すごい。そうそう、ゴミを払いのけたら水仙が、そうそう、下から水仙がいっぱい出てきて、でなんか本当にこうきっと神様喜んでるんだろうなっていう気持ちがあったんですよね。それでもうなんかそれを見て春日神社のことをもういい印象を持ってる人もいるだろうし、すごい僕だけじゃなくって、なんか感じてくる人がいるんだろうなと思ったら、これはもう自分の反省とか自己満足とかじゃなくって、もう心待ちのためとか地域のためとか来てくれる人たちのために何か僕できるんだと思ったんですよ。そういう気持ち続けてったら、なんかみんな集まってきてくれて、すごいいいエネルギーがたくさん集まって、僕もすごい楽しそうなんで、全然来なよって言って、なんか今みたいにすごい楽しい気持ちを本当に感じる、なんか理屈じゃなくてその場にいい気がすごい流れるし、うん、若い子たちがみんな本当にいい笑顔で、ね、楽しく自らなんか湧き出る感謝とか生命力を感じながら綺麗にしてくれる、すごい誘ってくれたじゃない、うん、日本の未来も捨てたもんじゃないよって見に来て、意味わかりました、でも想像以上に本当にすごかった。でそれを神様がちゃんと見守ってくださってるし、水仙のお花がこう満開に咲いたように、う、ね、なんか自然と本当こうして現象が、翌日晴れだったけどおみこしは上がらなかったっていうのも含めて メッセージ、そうですね、なんか神社って、人間がいて成り立つ場所でもあるし、自然っていうものをそうやってプレゼントしてることもあるし、そうだね、地もね、すごい綺麗だなって思うけど、でも実は落ち葉って下に落ちるし、でも人が手をかけることでなんかこう不自然だけどすごく気持ちいいなと思えるのは、そこに人の気持ちがあるからと思うんですよね。全部吹き飛ばされたわけじゃなくて、人がそのここを大切しようとかにせっかく参拝してくる人たちがなんか落ち葉いっぱいでちょっと大変だなみたいな思うよりは、そこに来てくれる人たちがせっかく来てくれたんだ、気持ちいい気持ちでっていう、なんかそういうその思いやりみたいなのがその敷き詰められていて伝わるよね、そう、なんかそういうふうにその人と、まあ神様とその自然みたいなのが合わさって成立する気持ちよさみたいな神社なんですよね。そうだね、そう思いを寄せれば寄せるほどやっぱり
おかげっていうか、うん、僕らも得るものがあるので、うん、だからみんな集まってくるし、うん、すっごいあってよかったと思うし、ね、大切にしていきたいですよね。よくわかりました。すごい伝わった、はい、おかげさまで、ありがとうございます。ぜひね、みんなにもこのご動画見てくださった方も一緒に仲間に入っていただいて、ね、そうですね、言葉ではね説明しきれないこの感覚があるので、一度来てもらえたらなって思います。はい、お願いします。お願いします。ありがとう。